遠い遠い、遥か過去の時代。その星は、人の楽園でした。陰りを知らず、喪失を知らず、理不尽を知らず。人は、永遠にも似た寿命を持ち、穏やかに生きていたのです。彼らは、魔法で万物を作り出しました。例えば、決して朽ちない石、積み上げて頑丈な塔にしました。そこに輝く水晶をはめれば、夜の闇だって淡く柔らかに微笑みます。そんな素敵な街で、人は心ゆくまで語り合い、笑い合い、認め合い、愛し合っていたのです。街路に一人の男が佇んでいました。身にまとう黒いローブは他の人とお揃いです。唯一顔を覆う仮面だけが色も形も周りと違っていました。それは人を導く者の証。男は偉大な魔導士でした。いや、相変わらず君は早いね。男のもとに町人が現れます。気心の知れた旧友です。じきもう一人の友人もやってきて、三人で夜を賑わすことになるでしょう。幾千回、幾万回と繰り返してきたように、遠い遠い、遥か過去の時代、そこは彼の楽園でした。楽園の崩壊はあまりに唐突でした。星を飲み込む最悪、それはあらゆる命の存在を拒むかのように災いの流星を降らせました。大地は崩れ、水は血となり、文明は燃え尽きます。偉大な魔導士である男と種々の知恵者たちは、星を律する神を作ることにしました。人の半数を贄として生み出された黒き神は、最悪を鎮めてみせました。災いが過ぎた後、すっかり荒れ果てた星を見て、男たちは言います。元に戻そう、楽園へ帰るのだ。彼らは再び贄を捧げ、神に再生を願いました。一方で、男たちの行いに異を唱える者もいました。先に進もう、過去を過去とし、新たな未来へ。彼らは白き神を作り出し、男たちの黒き神に戦いを仕掛けました。二柱の神は昼も夜もなく戦い続けます。やがて勝利したのは未来を求めた白き神でした。その渾身の一撃が黒き神を星ごと切り裂きます。こうして世界は14のかけらに分かたれてしまったのです。対立する白き神の渾身の一撃。魔導士の男は居合わせた仲間と力を合わせ、かろうじて耐え抜きました。次に彼が見たもの、それは星と共に分かたれ、元の形を失った生命たちでした。うーん、ああああ、人のなり損ないたちがうめきます。彼らの声は意味のある言葉になりません。
言語を扱う文化も知性も失っていたのです。こんな結末は認められない。男たちは再び星を一つにまとめ、楽園を取り戻そうと動き出しました。10年、100年、1000年、彼らが活動を続ける間に、なり損ないたちはめいめい文化を築き始めました。新たな言葉で喋り出し、新たな神を祭り出し、新たな歴史を歩み出したのです。男にとってそれはおぞましいことでした。なり損ないは弱くて脆い、魔法だってさほどうまくは扱えません。なり損ないは愚昧で狂狂、くだらないことでいがみ合い、絶えず争っています。なり損ないの命は短い。簡単なことであっという間に死んでいくのです。そんなものが人にとって変わろうとしている。男にとってそれはおぞましいことでした。どうあってもいつになってもおぞましくて悲しいことでした。星のすべてが分かたれた日から長い長い年月が経ちました。男は今も生きています。楽園を取り戻すため戦い続けています。時にはなり損ないに紛れ別の名を得て仮初めの人生を演じました。同じように今日もまた誰かの名と体を借りて、男は世界を見下ろしています。くたびれたように丸まった背中、疲れ切った顔に似合いの深いため息を一つ、視線の先にはなり損ないの一団がいました。魂さえも見抜く男の目はその中に懐かしい色を見つけます。楽園の名残、あの頃の友人と同じ色の魂でした。けれどももはや何かを期待することも寂しさを覚えることもありません。そんなことはとっくにやり尽くしていたのです。だから彼は眼前の事実を粛々と計画に組み込みます。なおも捨てきれない願いをかすかな余地として残しながら、昔日の楽園を求めた男は星と命の物語を静かに歩き続けます。